私もな、時々夢を見ることがある。それは平和な日々の夢だ。これは主ハヤテの元を訪れており幾度も夢に見た。これ海なりのお家とちっちゃい頃のハヤテちゃん。おはよう。ビータ、おはよう。朝ごはん、いい匂い。夜店の主特製の卵焼きや。おいしいよ。シグネム。はい、新聞。おう。ハヤテちゃん、今日は学校、お帰りは何時くらい？塾終わっていつものみんなが遊びに来るから、3時くらいかな。あ、アリサさんに借りたゲームクリアしちゃわなきゃ。はい、リーゴス。はい。お味噌汁味見。美味しいですね。オッケーや。シャマルも少しはリーンフォースを見習え。主ハヤテの家事をちゃんと手伝っている。そりゃお料理はハヤテちゃんに比べたらまだまだだけど。比べんな、おこがましい。お掃除もお買い物も得意だもん。先週は花瓶を粉々に粉砕した。買い物先でポイントカードを忘れてきたのもあった。イベント盛りだくさんで楽しいやんか。リンフォス、これ運んで。はい。ほらみんな、これは支度を。もしかしたら過ごせたかもしれない平和な日々の夢だ。リンフォス、あなたは何もこんなに心安らぐだけの日々でなくてもいい。危険も戦いも時にはあってもいい。それでも私とマイスターと守護騎士とその武装、皆が揃い温かな食卓を囲み、時に微笑むことができる日々を過ごしてみたかった。その幸せを守るため必要とあらば力を振るい、主と仲間たちの笑顔を糧に胸を張って戦える。主と共に行く融合機として、そんな日々を生きられたらどんなにか良いだろうとずっと思っていた。ほんの少しの奇跡でも起これば、これからそんな日々を始められるかもしれないところまで主ハヤテと仲間たちが切り開いてくれた。これやっぱり記憶映像、まさか。だが残念ながら私は今日消えなければならん。優しい主と騎士たちを守るため、もう二度とあんな悲劇の連鎖を起こさぬため、今のうちに夜店の魔導書としての長き生涯を閉じることにする。お前に今私の声は聞こえているだろうか。この記憶映像は私が主ハヤテに願う、私の名を継ぐ新たな祝福の風に当ててのものだ。はい、聞こえてます。ここにいます。ここで消えることに悲しみがないといえば嘘になる。祝福の風の名をリンフォースという名をいただいて、私はもう世界で一番幸福な魔導書だが、願わくばあの優しい主と共にせめてもう少し生きてみたかった。リンフォース、生涯を閉じることに迷いはない。だが私はこの先主ハヤテを守って差し上げることができない。苦労をかけるばかりだった守護騎士たちに何も報いてやれない。だから新たな祝福の風よ、はい、お前はどうか主を守り騎士たちと共に戦い、あの温かな家庭から誰もかけさせることなく幸せに生きていってほしい。そして何よりお前は私の名を継いでくれたが、お前は私ではなく紛れもなくお前だ。本当はな、一目お前に会ってみたかったが、きっと主ハヤテとよく似た目をした強く優しい風に違いないと勝手に想像している。どうか胸を張って強く生きていってくれ。そして
主ハヤテと騎士たちとあの小さな勇者たちによろしく伝えてくれ。ミーポーさん、私は元気でな。蒼天を行く祝福の風リーンフォース。リーンフォース！起きたか？ハヤテちゃん、おはよう。リン、どうかしたか？え？どうかって？泣いてるよ。ちょっと夢を見たです。昔の夢？大事な夢です。お、なんだ、起きたのか？これから食事を取ろうというタイミングで。さすがね、リンちゃん。みんな、おい、なんで泣いてんだ？どうかしたか？でもないですよ。じゃあ、おっきなあくびをしたからな。な、リーン。はいです。ま、とりあえずは飯だ。すみません。簡単なものになってしまいますが。ええよ。やること山積みやし。リーンちゃんの分は、ほれ、顔拭け。はいです。思いは心で受け継いで胸の中に秘めるものだと昔私はナノハさんに教わりました。先代リーンが願った思い、守護騎士みんなが望んだ未来、私は思いを継いだ風として、蒼天を行く祝福の風として、この家族を、この空を守って行きたいと願います。一緒に行きましょう、リーンフォース。事件のすべてが終わって、それからのひととき、穏やかに平和な日々。機動6課メンバー、事件に関わった人々のそれぞれの行く先と、そしてこれから進む道。次回、魔法少女リリカルナノハストライカーズサウンドステージ04第27話、青空。未来に向かって、テイクオフ。